材料はですね、OSB の合板ですね。これが 1820×910 をホームセンターでちょっとカットしてもらいました。で、とりあえず、幅30センチが2枚と、幅282が2枚で、高さが91センチですね。厚みが9ミリなのでちょっと計算がまたややこしいんですけど、これを使ってやっていきたいと思います。まずは、この部材にカットしていきます。よし。こええやん。かっこよくない？そんな適当でいい？うん、適当。めっちゃ大変。あ、そんなん適当かな。
んなもう